オリックスは23日、日本ハムとの試合に9対3と快勝。6番手として登板した山崎颯一郎選手が1イニングを無失点に抑えました。4月10日の楽天戦以来の1軍登板となった山崎は8回から6番手として登板。先頭の水野をレフトフライ、石井を空振り三振、松本をファールフライと1イニングを三者凡退に抑え、完全復活ぶりをアピールしました。約1ヶ月半ぶりの1軍登板を果たした山崎颯一郎について、23日放送の CS フジテレビ1プロ野球ニュースに出演した解説者の大谷氏は、ほぼまっすぐだけの投球でしたけど、150キロ前後のストレートに力がありましたよね。そこが本人にとって一番手応えを感じれるところだったと思いますと高評価しました。また同番組に出演した解説者の立山氏は、ようやく柔らかい山崎颯一郎が見れたという感じですね。前までは投球に硬さがあったんですけど、投球フォームに間ができて上半身に柔らかさを感じれましたし、高めのまっすぐがより伸びているような感じがしました。強引さの中にしなやかさがついてきたので、本来の活躍が今後も期待できると思いますねと、投球の柔らかさに注目し解説をしました。